ぶ前から日本領事館前首相官邸前から大井原発前までとろけ当たりバッチリに生きていても受けるとバッチリ個人的には経済よりも人的被害の方が甚大一体全体何が問題建築等稼働に賛成したはずの国民が一斉に再稼働に反対団体割引単体ならポッタビの電気と引き換え景品からくり健康担保に職場が命の賭博それが現実だから現金付けの1人が2人2人が4人4人が8人各分裂式広がる連帯意識権力の乱用は甚だしいからおびただしい市民が正しい判断要求するのは悲しい現状抱えて生きている仲間のためだ我慢の限界もうダメだお家を追われた人もいる行きたくても行けない人もいる動けない動物を見捨てるそこは離れた人もいる疎開が起きてる状況を見過ごす政府に責任取れるのか分からないけど誰かの辞任じゃ無意味なことだけは確かこの話は電気に限らず足りるか足りないかだけじゃないよ分かっちゃいるけど舐められない黙っちゃいるけど食べられない構っちゃいるけど関わらないか黙ってなければ舐められない限界体制衝突寸前人間の鎖に繋げる光岩地までは30年たって買ってきた誇りを取り返す北海道、泊まり、佐々木、青森、東通り、行き、宮城、女川川、佐々木以前に物事を測る天秤見つめることが大事と感じるわけだがまた偏りすぎた教育間違ってると思ってる口だが僕と過去を読んでみなよ通常運転からもガンガン出ている排気排水排気物僕も気圧も崩壊すればストロンチウムセシウムウトラマンのスペシウム光線バリン強い電磁波は内部被曝の酸化ストレスもちろんミクロのまたミクロ目に見えない難しい議論いつまでたっても見つかるのでも自然は教えてくれた脅威に対して丈夫な体逆に作っちゃダメなものにはもっと繊細にできているそれがわからないよバカさんには空気と水は任せられんが日本のみならず地球人全員に言えることだテレビはとっくに終わっている加えてラジオ止まっている蘇生が自分の目で見たメディアで広めるアトムという名のメシアは世界で原発が事故10年一度はたまらない万が一なんて当てはまらないし漫画の世界とそう変わらない法は状態打破するためには細かいこと抜き守ることぶき目指したがりや野心はまとめてでもでも人でも参加してみな